終盤を迎えた1回戦 A グループ、7フレを終えトップは依然三浦。このまま逃げ切りたい第8フレーム。三浦がストライクがちょっと途切れているが、あーとこれもあれ、こんなプレッシャーが指先とか、うわ肩ですとか、はい、肘とかに影響してピンが残り始めましたね、うん、あらあらチャンスです岩見ですね、はい、さあ戻るか、惜しい、ここで欲しかったストライクが来ません。8フレ残りスペア、そして全部ストライク持ってきて193ですか、90台ですね、はい、はい、ただこうなるとその桜井との戦いもあるわけですよね。そうですね、はい、はい、さあ逆バックアップで取った、はい、今宮間まず2位になることがちょっともう必死で頑張らなきゃいけない残り2フレームですよね。はいはい、桜井はトップ三浦に追いかけたい、はい、なおかつミスもしたくない、そうですね、そして2位も死守したい、はい、なおかつワイルドカードでスコアを少しでも高めたいという、そうですね、ものすごい微妙な位置にいます。そうだ、さあ桜井ストライクの後は曲がらない、しかもスプリット、うわ2番7番ですね。わあ、この桜井岩見はまだ分かりませんね。そうですね、ここでもし桜井が1本とかなりますと、はい、もう10ピン差ぐらいに縮まってきますからね、はい、大事ですね、ここ落とさないように、危ない、よく取りました。桜井岩見はまだ20ピンの差がありますが、1位と2位の差も20ピンぐらいありますもん ね、はい、25ピン、はい、24ピンとかですね、はい、さあここで取っておけば三浦美里第9フレームいった、取ったー、あー来ましたね、あーここは見事に取りました。さあ勝利がかなり近づきました。さあこうなると岩見桜井の戦い、20ピンの差があって、まず岩見動いて、あれうーん、見事にポケットには入ってるように見えるんですが、ボールの曲がりがやはりちょっとまだ乱れが多いですね、はい、あ、そうですか、はい、曲がってるポイントから1番2番のところへ入る曲がり方の部分がもうちょっと精度高く持っていってほしいですね。あ、入りが、はい、桜井はあーさあここで来ました。そのおっしゃるように2位とそれからできるだけハイスコアを出しておきたいという桜井がここで持ってきました。これで一応桜井の方も210台までもいける、そうですね、全部持ってきたら213まであるんですね、はい、はい、これは岩見カバーしましたが、あちょっときつくなりました。先ほど三浦は桜井のストライクを持ってきてどこまで来るのという計算はしたと思います、うん、213まで来るんだと、はいはいはい、はい、ということは自分がミスをしてしまうと、はい、ここで大きなスプリットだなんだとなると、はい、相手桜井にチャンスを与えるんだというところまでは理解できていると思います。マイナスで考えたらですね、でしょうね、プラスで考えたらもう一個ストライク持ってくれば私の勝ちという理解もしてるでしょう。来い来い来い、あーと、いやー今日は6、7、8フレー9本天品残り、また来た岩見が、おお、これも来た。さあ、おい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 、いやーこの10番ピンカバーがこの戦いは非常に多かった。次の投球7本以上が求められますね。桜井全部持ってくれますと213、三浦7本持ってきますと214になりますね。さあ3つ行きたい、2つ目はもう一個、来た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 、あらららら、これで
182ですね、もう一個もってですね、一歩遅かったですよね、残念ですね。最後の三浦美里の投球です。見事に締めて217ピン、いかがです。はい、まあでも1回戦ではここでは勝てたというところですかね。これ準決勝ですとこういう試合やってますと、なかなか決勝まで上がれないっていうのも自分自身が理解してると思います。あ、さあ最後はおーっと岩に181ピンです。さてこの岩見と桜井の戦い、もう岩見からするとミスマッチなんですね。でしょうね、はい、はいはい、181ピン同ピンになる確率もまだあります。はい、いったか、持ってきた持ってきた、確定ですね、ですね。まず実戦出場停止を逃れました。そうですね、次は各グループの2位の選手たちのスコアの上位3名に入れるワイルドカードになるかどうかですね。はい、1個でも多くストライクつなげてほしい。さあ、おお持ってきた、丸山さんおっしゃったワイルドカード、ぜひ最後もストライクでカウントを落とさないように。そうですね、はい、はい、ピンでも多く打っとかなきゃいけません。最後の一投、熱いか、うわおやおやおや、このピン差がどうですか。これは F が終わるまで分からなくなりましたね。本当ですね、うわー、グループ A 三浦美里見事に勝ち上がりました。三浦が3大会連続で準決勝進出、スコア208の桜井がワイルドカード候補となった。この結果、三浦はポイントを10に伸ばし3位浮上、岩見は4ポイントのまま次回出場停止となった。前回もセブンテン2回残って、もう相当セブンテン賞あったら受賞できるぐらいめっちゃ残りますね、セブンテン。もしワイルドカードがあればいいなと思いますけど、まあちょっと最後のカウントダウンもきついし、200ちょっとはどうかなとは思うところもあるんです、はい、まあでも待ちたいと思います。まだまだ離れもしてないんですけど、でもそんな中でこうやっとの有観客、本当になんかこの一戦の勝利はずっと忘れないだろうなって思うぐらい嬉しい勝ちでした。